資料今日の資料を配らせていただきましたけど、今日はあの後半ですね、ジェフ・ベックが初めてインストに挑戦したアルバムなんですけども、上の茶色いやつですね、これを順番にやってこうということで、まず1曲目は、その下の、次の1976年の、アルバムの「ワイヤード」から「レッドブーツ」お送りしました。 じゃあ続けて、そのワイヤードからグッバイポッパイハットとプレイウィズミー続けてお送りします。 Thank you.
ジェフ・ビクがロッド・スチュワートと一緒にコラボしたピッケット・レディーお送りします。
ちえみちゃんにもギターで参加してもらいます。昨年からね、ちえみさん知り合って、ちえみさんのライブ、福岡市のカバーバンドとか見に行ったんですけどね、あ、ギター弾いて、ダブルネックなんか弾いちゃったりしてるんでね、で、このブローバイブローっていうのが、この4人ではちょっと難しくて、ギタリスト募集してたんですけど、あ、ちょうどいいって、手伝ってもらうことになりました。ちえみさんから始まりますよ。
Thank you.
Thank you.
コントラムス川成ひろゆき。すごかったな、初めて見た。じゃあここでメンバー紹介します。ドラムス川成ひろゆき、オンベースヒロポンプ、大島ヒロポンプ、ヒロポンプ、キーボード川成悟。ちょっとね、疲れたからちょっとメンバー紹介でもしろっつって言われてたんで、もう気が済んだかな。じゃあ、次最後、今度そのアルバムからいきますと、スキャッターブレインから、スキャッターブレイン、あ、悲しみの恋人たちですね。それで1個飛ばしてフリーウェイジャブ、ダイヤモンドダスト。以上、最後までよろしくお願いします。Thank you.
Thank you.
よろしくお願いします。ありがとうございます。曲いいですか？大丈夫、ありがとう。じゃあ、あと一曲に、ワイヤードの中から、ブルーウィンドウ。
ました。ボンドラム神田博之です。大島博信キーボード神田悟、ギター選び方でお送りしました。ありがとうございました。